我らは今日、ミゲランヘル・ネルーダに別れを告げ、神の身元へ送り出します。彼は多くの人々を導き、尊敬と信頼を集めました。ミゲランヘルは、このバソワルトの地に住むすべてのものを家族のように愛してきました。彼を失ったのは大いなる悲しみですが、我々にとって彼との出会いは大いなる幸いでした。ちょっと、あれって。まさか、帰ってきたのか。どうした？続けないのか？司祭は明らかに動揺していた。その大きな目をしきりに動かして助けを求めている。はあ。なんかギャングの重鎮っぽいよな。数時間後には6フィート下に埋められるだけの棺はあまりにも豪華な作りだった。教会全体が匂うほどの花に囲まれた写真は記憶の中の父親とは似ても似つかない。いつの間にかメガネ外しとる。きっと生前に自分で選んでおいた写真だろう。人は自分に似ていない写りの写真ほど好むものだ。参列者の数は多いが、泣いてる奴らのはほとんど、泣いてる奴らほど知らない顔の方が多い。馴染みの連中はみんな厳しい顔をしていた。蓋の開いた棺には祈るように手を組んだ姿が見えた。父親が祈る姿なんて一度も見たことがない。そんな人形のように箱に詰められた死に様は見る気にもなれなかった。身支度ができたらもう一度鏡を見て一つ装飾品を外せ。ファッションは引き算だとかなんとか、誰かの受け売りを座右の銘のように語っていたのを思い出した。なあ、親父、それが引き算した結果か？なるほど。いや、表情コロコロ変化するからなんか視線の誘導が大変だな。へえ。おう、イケメン。眉毛太。ウルフは立ち上がり、身近な花を一輪むしり取って俺に差し出した。真っ白な百合の花。親父の大嫌いな花だ。皮肉だな、親父。あれほど神を毛嫌いしてたのに、死んだら神の国に行くのか。放り投げた花は棺の中にそっと消えた。お帰りなさい、グッドマン。これが例のグッドマンってやつか。グエロが帰ってきたのか。良い一日を。ゼロアワー。ニューシーグ5大マフィアのネルーダファミリー、ミゲランヘル・ネルーダの葬儀会場に息子のグエロ・ネルーダ氏が姿を見せました。なるほど。グエロ・ネルーダ、通称グッドマンは、父ミゲランヘルとの不仲が噂されており、長くメキシコに渡っていました。その彼が父親の葬儀に参列するためか、メキシコから帰国し、話題となっています。そんなことがニュースになる世界なんだ。すごいね。あんたね、じゃないよ。結構なニュースよ。そうは言ったって、ファミリーとかもよく知らないし。あんたそれでもジャーナリスト？平和ボケしてんじゃないよ。ニューシーグ5大マフィアだの、5大ギャングだの、いろんな風に呼ばれている人たち。ルーツをたどっていくと、この町ができた頃に権力を持っていた移民がマフィアやギャングという形で勢力を分け合っていたという話だ。が、それもかなり昔の話で、5大ギャングといっても普通に生活している限りあまり関わりがない。
マフィアやギャングだからといって戦争をしているわけでもないし、街で起こる犯罪のほとんどはそういうファミリーとは関係がない。お、すごい。開業のやり方がすごい、読む人のこと考えた開業されとる。うん。この赤枠のところがやっぱ文字の表示範囲になるわけだけど、ちゃんとそれを意識して、なんか中途半端なところで開業されるんじゃなくて、ちゃんと、読むための開業。普通その開業するんだったら点とかいらんわけよ。マフィアだからといって点とかさ。ね、正直いらんかったりするわけよ。けどそこら辺はちゃんと文法にのっとりつつ、読む人のことを考えて見やすいそのパッケージで開業されとる。これはいいね。うん。これはすごくいい。音読する側にもすごくいい。まあだからといって言い間違いがなくなるかといったらそうでもないんだけどさ。ギャングがドラッグや武器と関わっているというのは確かにそうなのかもしれないけど、映画やドラマみたいに四六時中犯罪を起こしているわけじゃない。まあ、善人だとは思わないけど、それも地下経済ってやつでしょ。あんた何悪に理解示しちゃってんのよ。悪い男と付き合うと悪に染まっちゃうのかね。シューは、法律事務所の調査員だし。ほら、バウンティーハンターってたくさんいるじゃん。あ、そうだ、思い出した。なんかその、用心棒的に探偵とかじゃなかったな、そういや。一応表向きは、そうだ、法律事務所の調査員としてやってるんだけど、その賞金稼ぎというか、バウンティーハンターか、それこそ。うん。それだ、思い出した。どちらかといえば、まあ、荒事やわ。荒事専門のあれだわ。そうだ、思い出した。あんた、目が泳いでるよ。だいたい、あの男はまともな ID も持ってないだろ？住所不定だし、見た目物騒だし、タバコ吸ってるし。タバコは悪くないやろ。ちゃんと毎日帰ってくるし、見た目は好みの問題だし、タバコはもうやめたし。それに、タバコは健康には良くないかもしれないけど、別に悪いことじゃないもん。そうやって全部否定してあげるの。ほんと焼けちゃうな。じゃないもん。まあ、あんたがいいならそれでいいけどさ。それより、仕事の方はどうなの？ファッション雑誌に出した企画は全滅してるけど、でも、ニューシーグダイジェストと半年間契約したよ。ほら、スタンドに売ってる小さい月刊誌。わかる？知ってる。いつから乗るの？定期購読予約しなきゃ。とりあえず、今はテーマについて相談中。SNS で話題になってるような噂を取り上げてほしいって言われてるんだ。噂？ゴシップネタとか？ブラックホークの失踪者とイーライ製薬の関係とか、7年前のバスアルトの大火事とか、ほら、さっきのネルーダファミリーのボスの交代とか。うん。一応ここでやっぱ説明は必要だよな。ブラックホークっていうのは、移民が多く住んどって、貧しい住人が多いエリア。うん。で、そこは、なんか、その、警察が介入できないことも多いと。ギャングが仕切っているエリアで治安も悪いが、警察が介入できないことも多い。ニューシーグ5大ギャングの一つ、ネルーダファミリーが治める町、バソアルトは、ブラックホークの、海岸線沿いに位置し、このエリア一帯に大きな力を持っていると。なるほど。イーライ製薬。これはまた話変わってくるな。なるほどね。はい。で、バソアルトの大火事。はい。で、ボスの交代とか。みんなが気になる時事ネタを SNS で話題になってる噂と合わせて分かりやすく解説するみたいな感じ。ちょっと待てよ。なんかトピックがあったな。アーカイブだね。これがなんか実績とアーカイブと、あとね、なんかいろいろあるのよ。ほら。ニューシーグ、ウェルスター、ワイアットアープ。これ用語集だね。ほら。こんな感じで。必要なこのキーワードなんかを見れますわ。でね、一応思い出した。このね、よいしょ。
てうたちゃん、目を閉じて意識を集中させると、誰か違う人の体を借りて時間を遡ることができると。どこかで見たことある景色、なぜか知っている未来のこと。そんな再放送のようなもの。どの時間帯に戻れるかは自分では決められないし、戻れるのは数分から数時間程度で何日も前に戻れたことはない。なんでこんなことができるのかわからないし、考えてもわからないと。この力のおかげで自分のためになったこと、他人のためにできたことはたくさんある。でも反対に失ったものも誰かを傷つけたこともある。きっと私の知らないところで良くない影響が出ていることもあるんだろう。使えば使うほどもうこんな力を手放したいと思うようになっている。おっと失礼。どうせ一番やり直したいことは絶対に叶わないのに、一番の問題は力を使わなくても私はこの力があるんだという事実を忘れられる瞬間がないこと。結局その一番最初リンボとかと出会ったのって、これ1の話になるんだけど、シーズン1かの話になるんだけど、このね、時を遡る力、ね、時間を遡る力で、リンボが通り魔、暗殺者だったっけなに、ヒットマンか。に、狙われて、撃たれて死ぬ未来をね、見てしまったんよ。それでね、あなた、今ここにいると撃たれて死ぬわよ、みたいな感じのこと言って、お前何言ってんだいっていう話から、なんか、つながりができたみたいなことになるわけよ。そんな感じ。そうだ。それこそ、このカフェで話しとったな。事情の説明。で、この友達もね、おるわけさ。面白そうじゃん。でしょ？私もさ、気になって調べてることがあるんだ。調べてること？ほら、ブラックホークの失踪者のこと前に調べてただろ？そんで、危ない目にもあった。ルカはブラックホークの失踪者とイーライ製薬の関係性を調べていたとき、警察署で何者かに襲撃された。なんかあれだよね。貧乏人がなんか失踪するときはなんか悪い人体実験に使われとるみたいな感じになるのかな。しかも製薬会社だしね。あの時、確かにルカは一度殺された。あの時は私が時間を遡って助けに行けたけど。まあそういうことやんな。ごめん。あの時のことを思い出させたいわけじゃなくて。未来は結構変えれたりするんよね。うん。けどまあ融通は効かんから大変なことにはなるっていう。この街はいたはずの人がいなくなるだけじゃない。いないはずの人がいることもある。それ、どういう意味？悪い。気にしないで。まだよくわかってないことの方が多いんだ。ま、表だって動いたらまた殺されるかもしれないし、気をつけないとな。いたはずの人がいなくなるだけ。いたはずの人。まあ確かに住人とか、その人がいたはずの人が失踪するっていうのはあるけど、いないはずの人がいることもある。戸籍上、形式上死んどるっていう人間が、実はそのね、本人だって名乗る人間がおるってこと？もう、ルカ、冗談で笑ってられることじゃないんだよ。本当に気をつけないと。わかってる。私は本気で言ってるの。わかってる。もう、あんたがあんな顔するのは二度と見たくない。ルカは私の手を強く握りしめてくれた。この町に来た不法移民も、いつの間にか消えた失踪者も、もしかしたら、私個人には関係ない問題かもしれない。知らないことを知らないままにしても生きていけるし、わからないことをわからないままにしても問題はない。でも、できることなら、わかろうとする人間でいたい。あんたが教えてくれたんだよ。警察にいると真っ黒な話ばっかり耳にするし、この街も汚いことばっかりあるだろ？でもさ、この街も、あんたがいるなら、そう悪くない。ルカ。でもさ、あんたも仕事頑張ってくれないと、この街で生活していけないよ。大丈夫なの？頑張ります。
いいよ、携帯見ても。彼氏からのメールでしょ？仕事の連絡かもしれないじゃん。シュウ、今夜はルカと一緒？そうだよ、帰る前に連絡するね。なーにニヤニヤしちゃってんの？今日はルカと飲みに行く日でしょって話。そうだった、そうだった。今日は早く上がれそうだから、私の方が先に着くかもな。私だって遅刻しないよ。はあ、アダムがいれば絶対にビリにはならないのに。そうだ、アダムといえば手紙届いたの。アダムから？ポストカードなんだけどね。これ。どんなことも少しずつ形を変える。でも決して消えることはないか。アダムっていうのは、シーズン1の時に一応出てきてはおったんだけど、今回はメインではないのかな？どうやら。なんかね、幼馴染というか、まあ幼馴染か。そもそもテウタとルカと、このアダムっていうのが、幼馴染なわけよ。うん。で、一応そうだな、いろんな説明をせんとな。ルカっていうのが、刑事なんだよね。うん。本職が刑事の人で、で、幼馴染。テウタとアダムの幼馴染。うん。で、アダムに関しては、テウタとルカの幼馴染で、ニューシーグの報道番組、ザ・ゼロ・アワーのアンカー。キャスターやね。キャスターというか。うん。現在は一時的に番組を降板し、ロシアに帰郷していると。うん。番組を去った今も人気は絶えず、復帰を求める声が続いているらしいと。ああ。なるほどね。ここら辺は結構ね、ホームページ見ればね、すごいびっくりするくらいね、詳細な情報が書かれとるんで、まあ予習としてあらすじというかさ、うん。人物像とか、ああいうのを、確認するために、うん。見るのは大切やね。うん。公式サイトなんかをぜひ、多分概要欄に貼ってあるんで、貼るんで、ぜひね、見ていただければなと思いますわ。ルカ、どうしたの？いや、別に。っていうかあいつ、電話出ないくせに、もしかしてうちらの会話を盗聴でもしてんじゃないの？うちらが仲直りっつうか、金曜の集まりを再開するぞって時に、ちょうどこんな手紙を送ってくるなんてさ。アダムはいつだって、何でもお見通しだもんね。怖い怖い。そういえば私も渡すもんあるんだった。これ。限定ステッカーじゃん。おう。この前、ダイナーで飯食ったらもらったんだよ。あんたこれ好きだったろ？ベイ、かっこいいじゃん。かっこいいか？ちなみにこれは、今回のシーズン2の、キーワードというものに入ってくるもので、ベイ&ビーっていう、左側のメガネのやつがベイ。で、右側のなんかクマみたいなやつがビーっていうね。カートゥーン、アニメのキャラクターだね。うん。クールなベイとお茶目なビーの兄弟が登場する人気カートゥーン、ベイ&ビー。可愛いデザインから、子供だけではなく大人にも人気で、ニューシーグでは様々なコラボ展開やグッズ販売が行われていると。テウタの推しはベイ。っていう感じ。これがどうやらキーワードになるみたいよ、今回の。いつもはちょっと冷たい感じなのに、肝心な時にはすごく優しいの、シュウに似てるなって思ったら、なんか見た目も似てるような気がしてきたんだもん。私は B の方が好きだな。なんかこう、ちょっとあんたに似てるし。似てるってどこが？食べることが好きなところとか、食いしん坊なところとか。ってばっかやねん。食べることしか言ってないじゃん。もう、私こんなにムチムチじゃないもん。むしろもっと食え。そのうち体型まで似てきたりしてな。なりません。でも、B は可愛いから似ててもいいもん。
はいはい。あんたも B も可愛いよ。じゃ、私は仕事に戻るね。また夜にな。またね。さてと、編集長との打ち合わせを前にもうちょっと整理しておこうと。はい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 。一応このテルタの話もしなきゃいけないのかな。一応ね、シーズン1の時は、もう駆け出しのこの街に来たばっかっつくらいのレベルの、なんかね、フリーの仕事を探しとるようなジャーナリストやったんやけど、フリージャーナリスト、ニューシーグで活動するフリージャーナリスト、ニューシーグトゥデイ誌で、新人賞を受賞し、コラムニストとして人気を得る一方で、掲載誌の電子版移行に伴い、連載は隔週に減ってしまった。現在は新しい連載や特ダネを探して紛争中。他人になって時間を遡るという不思議な能力を持っているが、最近はできるだけ使わないよう考えないようにしているらしい。明るく快活な生活で足の速さには自信があるが、写真を撮る技術は上達していない。っていうのが一応、キャラクターのあらすじっていうか、っていうのはありますね。これだ。ニューシーグトゥデイ。ニューシーグトゥデイのコラムとニューシーグダイジェストの、連載。どちらもみんなが今知りたいことや皆が思っていることを取り上げていきたい。流行ってるもので言うのなら気になっているのは SNS で大人気のインフルエンサーユノ。大手事務所に所属している芸能人というわけでもないのに SNS に投稿したアクション動画やラジオみたいな雑談ライブ配信が人気を呼んでいる。最近は人気になってモデルの仕事もしているらしいけど、本業が、スタントダブルということも注目されている。ほぼ毎日っていうか、一日中ずっと SNS が更新されてる気がする。すごいなぁ。SNS といえば、話題の歌手。なんて言うんだろう、これ。それ。ちょっとごめんね。ベスティ。はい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 。話題の歌手ベスティ。彼も最近人気だけど、私生活は誰も知らない。これもね、このベスティっていうやつも、どうやら、あれらしいのよ。キーワード。今回のシーズンのキーワードらしくて。SNS ではよく歌ったり、ギターやピアノを弾いたり、毎日のように何かを発信しているけど、音楽以外の彼の姿はほとんど情報がない。エンタメの話題は取り上げやすいけど、どうやって取り上げても変わり映えのない記事になっちゃうんだよなぁと。それこそスキャンダル記事なんて書きたくないし。他に SNS で話題になっていることといえば時事ネタだ。中堅時が州知事選に出馬するとか、7年前の大火事にネルーダファミリーが関与していたのとか。7年前の大火事とギャングと警察の衝突。あの時の私にとっては別の世界の事件だったな。火事で焼け死んだ人たちが並んで横たわる道路。ギャングと警察の怒号。ただ画面の向こうの事件だった。あの頃は個人的にもいろんなことがあったから。ほら、イケメンがなんか見てきとる。その前にちょっと、いろいろと、はい。A&B。これやね。かわいい。これは普通にかわいいと思う。7年前、バソアルトでは廃工場とアパートが全焼する大火事があった。誰もいないはずの廃工場と人の住んでいないはずのアパートだったけど、不老者のたまり場だったせいもあって大勢が亡くなった。火事で焼け死んだ人たちが並んで横たわる道路。あの当時の私は画面越しに見ていた。はい。なるほどね。特に何かあるわけでもなさそうでござんすね。
まあ、こんな感じで、はい。いろいろありますんでね。はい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 。フルサークル。これが新 SNS か。カルメン。まだ出てくるな、多分。はいはいはい。人物のトピックってないのかな？どうやらないっぽいね。まあいいさ。体験版では実績の確認はできません。どうしたイケメン？アレックス。アレックスって何者じゃい？ほこんにちは。びっくりしたな、もテウタさんはお仕事中ですか？う。さあ、ちょっと悩んでるところ。う。なるほど。人気クラブ、パライソガレージっていうクラブがあって、そこで働く青年だそうだ。何を悩んで。何？どうしたの？前にもこんなことがあったなって。あの日もどんな記事を書きたいのかって悩んでましたね。似たような悩みだよ。ニューシーグトゥデイもメインが電子版に移行するからって、コラムは隔週に減るらしくてさ。だから、新しいスタイルの記事を書かなきゃなって思ってたとこ。なんか、私の悩みって、いつもこんなことだね。テウタさんにとって大事なことだから悩むんですよ。そのメモ、見てもいいですか？インフルエンサーのユノに、アーティストのベスティ？そう、最近どこに行ってもベスティの曲がかかってるでしょ？すごい勢いで人気になったなって。でも私、エンタメの記事って本当に苦手なの。ベスティについては、カルメンさんの方が詳しいかもしれないですね。カルメンっていうのは、今言ったガレージ、そのパライソガレージっていうクラブのオーナーやね。そうなの？熱狂的なファンなんですよ。グッズをいっぱい買ってたし、ラジオに毎日リクエストを送ってるし、SNS もずーっとチェックしてるし。カルメンさんがそんなに夢中になるなんて、やっぱり気になるな。これは ?7 年前。バソアルト？そう、バスアルトの大火事から7年経って、いろんな噂があるじゃない？どれも本当なのかなって感じはするけど。コーヒーのおかわり、いる？なんかすげえ白いやつが来た。誰じゃい？こいつはなるほど。こいつはニューシーグを観察する腕利きの情報屋、ウォッチャーって名前らしいわ。はあ。ニューシーグの有名誌ニューシーグヘラルドのお抱えの情報屋として、ジャーナリストの間ではウォッチャーの名前でよく知られている。徹底した調査で政治から事件、芸能スキャンダルまであらゆるトップニュースの裏に名前があることから、テウタは密かに興味を持っている。で、たまにこのカフェで、バイトしているという感じやんね。じゃあ、半分くらいだけ。もうそろそろ出なきゃいけないので。カップ、変えなくていいの？いえ、足してもらって大丈夫ですけど。コーヒーとミルクのバランス、気にならない？別に大丈夫ですけど。そう？おかわりどうですかって言うと入れてくれって言うのに、それで継ぎ足したら今コーヒーとミルクのバランスがちょうどよかったのに、っていう人いるんだよね。どういうこと？そうなんだ。私はそうじゃないから大丈夫です。それはよかった。ごゆっくり。どうも。コーヒーはさっきまでの味とは、ほんの少し違う。確かにコーヒーとミルクのバランスが変わった。言わなければ気づかなかったけど。7年前。僕は21でした。テオと施設を飛び出してから7年くらい経った頃で、ルイ・ロペスも大きな組織になっていました。たくさんのつながりと大きな力。いろんなものが見えるようになって、助けられないものの多さを知った頃です。
僕も一緒に調べてもいいですか？アレックスも？実は僕もずっと気になってたことがあるんです。おう。そうなの？じゃあ、私も情報共有する。頼りにしてるよ、アレックス。はい。これで、パートナーですね。アレックスはにっこり笑って拳を突き出した。オッケー。よろしくね、パートナー。その拳にコツンと自分の拳をぶつけると、アレックスは小さくうなずいて去っていった。アレックス、7年前で21歳だったんだ。あの見た目で今28って、やべえな。